まず勝ち点差が、セーラーズと、3ポイントということで負ければ並ばれるというところ、さらにはまあ首位も2位になってしまうというところで大きな一つ大きなゲームだったと思うんですけど、しっかり勝ち切ることができてよかったと思います。ただ、まあ、前回と同じスコアってことで少し修正しきれなかった部分が個人的には大きくあって、セットプレー2本っていうところで少し弱さが出てしまったなと思います。 PK に関しては、まあ、少し自分の思った方向と逆だったので、まあ、あれを止められたらまたチームの雰囲気も変えられたかもしれないですけど、そこと、まあ、このキックに関してはしっかり中とのコミュニケーションをもう一つ取らないと失点を重ねてしまうので、そこは修正していかなきゃいけないと思います。まあ、シュートストップに関してはディフェンダーがよくコースをしっかり切ってくれてたので、そんなにいいシュートは飛んでこなかったので、ディフェンダーといい連携ができてるなと思います。以上です。